こんにちは、速稼塾の久保でございます。なんかね、その魚をあげるんじゃなくて魚の釣り方を教えるっていう風なことよく言われますけども、まあ私もこれに習うことがねたまにあるんですよ。で、今回は生活保護を受けてらっしゃる方がどのように所得を増やしていくかってことをね、何件か、まあ、指南させていただいて、一番早い方はね6ヶ月ほど前から始めてるんですよ。で、3ヶ月ぐらい前に始めた方が何人かいらっしゃって、これ正確に申し訳なくて申し訳ないんですけどもね。で、はっきり言って、生活保護受給中でも、まあ、いわゆる所得は上げられています。で、あのなんか所得を上げるとね、生活保護費の受給額が下がるとかなんとかいろいろ言ってくる人いるし、それからね、どうせ無理だよ続かないよって方もいらっしゃるんですよ。まず言いたいのが、生活保護を受けてらっしゃる方が、まあ、10万円とか15万円でやってると思いますけども、これをね、私はね30万とか40万に上げるべきだと思ってるんですよ。それでも多いとは思いません。それでも贅沢だと思いません。健康で文化的な最低限の暮らし、毎月30万でいいじゃないですか、ね、で、たまにはね高級ホテルのランチ行って3000、5000使う、月に1回ぐらい、それ贅沢ですかね。いいんじゃないですか、この世の中で。で、あとね、働いていらっしゃる方がブラック企業で毎日15時間働いて給料が15万なのに生活保護の、支給額が高いのは許せんって方もいますけども、じゃあ生活保護の支給額が少なかったらあなたはよろしいんでしょうか、幸せなんでしょうかってことですよ。だからそういう妬みとかなんとかではなくてね、まずは私は生活保護に対してフォーカスしてるんで、生活保護の問題を考えていけばいいと思うんですよ。で、労働者の給料が少ないのはそれはそれでまた別の議論をすればいいと思うんですよね。だからごちゃ混ぜにして結局立ち消えにさせないようにすることが、まあすごく大事だと思いますし、あとね、生活保護の支給額を上げるなんて無理だよって言って、じゃあ無理だと思いますよ、全員が無理だと思ってみんなが黙ってしまって、それでよろしいんでしょうか、どうやって社会に変革を起こすんでしょうか、どうやって世の中が変えていくんでしょう、どうやって私たちは無理を無理じゃない、不可能を可能にしていくんでしょうか。まあ、だからね、無理だよっていう方の気持ちも分かります。その人は無理だという判断でしょう。私は無理なものはいつか道理が通ると思うんですよ。可能になると思うんですよ。所詮人間が決めたルールです。人間が変えていけるんですよ。そういうふうなね、固定概念とかね、まあ、つまらない同調圧力に負けずに自分の表現したいことをしっかりやっていこうかと思うんですね。じゃあ具体的にどんな方法で所得を上げたのかってことをお話しますけども、非常に簡単です。商品売ってるんですよ。それだけです。で、生活保護を受給してらっしゃる方も決してね無能でお金がないわけじゃないんですよ。違うんですよ。しっかりとその表現する場所がなかったりとか、ほんのちょっとしたボタンのかけ間違いなんですよね。だからちょっとしたきっかけを与えてあげると、周りの人を喜ばせながら所得を得ることができるわけなんですよね。で、今回ご紹介したのは、まあ草取りサービスとかね、それから自転車を置くみたいなやつとかね、あと結構人気なのがお弁当ですね。お弁当を作るのは楽しい。で、食材費は売り上げの中から作っていけるんで、どんどんいいものが買えるようになってきたということで、これね、早い方は6ヶ月目なんですけども、いやもうねすごいです。別注を受けるようになりました。特に今お花見のシーズンということで、別注といっても多くないんですよ。4人の方のお花見のオーダー1つ1000円でやってくださいっていうのが来てますね。で、お任せしますだそうです。信頼されてるんですよね。普段のお弁当で信頼されてるから、1000円のやつやってくれって言ったら、原材料費もちゃんと計算して、そして豪華に見えるやつとかね、いいネタを入れるとか、お花見で楽しいわ、美味しいねお弁当っていう風なのを作ってくれる、要するにそういう風な構成力とかデザイン能力があるっていう風に見込まれてるんでしょうね。それはこの6ヶ月でしっかりと信頼関係を作ったからだと思います。4名の方のお花見弁当、これをね6セットオーダーいただいてるんですよ。24です。ね、2万4000の売り上げです。いかがでしょうか。1日1人でお弁当作って、まあ半日ぐらいだって言ってましたけどもね。買い物とか仕入れとか行ったら、やっぱり1日かかるでしょうね。でも1日2万4000円、ね、売り上げるということでございます。2万4000円をどういうふうにいただくのか。それは私はアドバイスはしませんでした。ね、私は別にね、不正を進めてるわけでも、共謀してるわけでもないんですよ。ただ私が想像するにですよ、私が想像するにバレないようにと言ったらちょっと言い方も悪いですけどね、茶封筒でいただいてるんじゃないかなと思いますね。もしくは私がね、常に暗号通貨とかね、ポイント、例えば T ポイントとか
ペイペイポイントとか LINE ポイントとか送金手数料なしのスマホで決済できるやつがありますね。あれで出し入れしてるのかなと想像します。知りませんけども ね、想像してるだけですよ。 LINE ペイとかペイペイで手数料なしに送ったら、そこはどうなんですかね、申告しなくちゃいけないんですかね、どうなんでしょうかね、金融庁の管轄内なんですかね、わかんないですね、わかんないです。それはもしくは、そうですね、商品券を買ってきてそれで払うみたいな方法も想像しますけども、別に指示をしたりはしません、どうするんでしょうね。他にもいろいろとやり方ありますよ。現物支給、お米で払うとかね、なんかあるんじゃないですか、そういう方法が。なんかカップラーメンで払うとかね、味噌で払うとかね、わかりませんけどもね。そこはまあね、いろんなことを考えるんじゃないですか。私がやってるわけでも私が指示してるわけでもないですから。ただ銀行口座に振り込みっていう手段はそれだけではないと思います、お金の払い方ね、どうなんでしょうね、わかりませんけどね、ということでね、花山さん、私はね、生活保護の方を稼がすことにも成功したということでございます。速稼塾にも入ってくださってます、ありがとうございます。まあね、無理に速稼塾入んなくてもいいよとお話したんですけども、いろいろと考えてやっぱり速稼塾に感謝しているというふうに言ってくださいました。まあ、そこまで言ったらね、私もね、入るなとも言えませんので、ご自由に、ご無理のないように、その代わりそれ以上に稼がせますということで、それ以上にもう稼いでいただきました、やったね、ということで、魚を与えるんではなく魚の釣り方を教えるということはこういうこともあるのかなと思いましたね。まあ旅行中のハワイで石を売って毎日2万円稼いでた私ですからね、できないことはないですよ。いってらっしゃい。